お待たせいたしました。この列車は6時8分発、白新線東新潟豊坂方面普通列車柴田行きです。まもなく発車いたします。次は東新潟に停まります。ご乗車のままでお待ちください。新線普通列車柴田行きです。東新潟、大潟、新崎、早通り、豊坂の順に停車してまいります。途中豊坂には6時28分、終点柴田には6時46分の到着です。列車は6両です。お手洗いは前から1両目、3両目、5両目の車3カ所にございます。ボタン式となっております。お降りの際はお手すりですが、ドア横にございます。開けるのボタンを押してドアをお待ちください。お忘れ物忘れませんようお気をつけください。次は東新潟です。
東新潟です。降り口は左側です。
く早通りです。降り口は左側です。次が豊坂です。ありがとうございました。まもなく豊坂です。1番線に到着いたします。降り口は右側です。お忘れ物を忘れませんよう、お支度をしてお待ちください。
黒山です。黒山です。降り口は左側です。
です。お出口は左側です。まもなく西柴田です。降り口は左側です。
は柴田です。ご乗車くださいましてありがとうございました。次は終点柴田です。0番線に到着いたします。降り口は右側です。お乗り換え列車のご案内をいたします。羽越線梶中条坂町村上方面、普通列車博多行きは6時49分1番線です。中浦月岡水原方面、普通列車新津行きは7時2分3番線です。お忘れ物なさいませんようお支度をしてお待ちください。まもなく終点柴田です。0番線に到着いたします。降り口は右側です。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。